歓迎と物々しい警備の中、中国卓球代表団は名古屋に到着した。沿道をパトカーが先導する。どこへ行ってもおまわりさんの顔ばかり。固い団結力を誇る選手団。ホテル周辺も完全警備。練習へ行くにもパトカーが付き添う。6年ぶりにベールを脱いだ中国、かつての世界チャンピオン曹則棟の顔も見える。総勢60人、中国卓球代表団のメッセージ。我々の容認できないことは、中国人民にとっくにつまはじきされた蒋介石一味の人員を国際卓球連盟に引き入れようとしたことである。我々は一つの中国、一つの台湾を作るいかなる陰謀にも断固反対することを重ねて強調する。いくつかの難問を抱えて開かれた国際卓球連盟総会は、台湾の加盟をめぐって激しく対立。中国参加に反対する右翼団体。誰が言うたか、朝鮮人。おい、たまえ、今。ほら見てみろ、芸人行くんじゃねえか。日本の天皇局を守るたち、お前。君たちがやらない。お前、チャンコルテがあって、武力関係。ああ。本当、先生が上がったとか。ある。よし、撤去。撤去。何が選挙だよ。おい、舞台。何をしとるんだよ。何してんだ。何をしてんだ。何をしてんだ。何をしてんだ。3月28日、いよいよ開幕。参加58カ国600人、史上最高の第31回世界卓球選手権。ともあれ、大会は強豪中国、スウェーデン、地元日本の活躍で一段と盛り上がりを見せている。